どうも、菊之進です。今日は、一日一日の幸福度を下げる、たった一つの悪習慣というテーマでお話しします。最近、様々な研究によって、日々の幸福度を下げる習慣というのが分かってきました。それは何かというと、ズバリ、目的意識のない行動です。と言っても分かりづらいと思いますので、具体例を出しますね。こんな経験ないですか？YouTube に Netflix や Amazon プライム、ほんの一休みのつもりが面白くてついつい見すぎてしまった。これで最後にしようと決めていたのに、あの動画もこの動画も面白そうとなかなか止まらない。見る予定のない動画まで見てしまって気づいたらもう夜遅くに。本当はやらなきゃいけない仕事や課題があったのに、いざ取り掛かろうにも疲れてできない。まあいっか、明日やろうと後回しになってしまう。あるあるですよね。僕もあります。同じ娯楽の時間であっても、このように目的意識のないままに過ぎてしまう時間は、能動的に楽しもうとする時間に比べて幸福度が下がるという研究があるんです。目的意識のない行動は、その一時こそ楽しいものですが、一日の最後に振り返ってみると罪悪感や後悔の念に苛まれて、結果幸福度を下げてしまうんですね。そんなわけで最後に、目的意識のない行動を抑えて幸福度を上げる簡単な方法を2つご紹介します。まず1つ目です。やりたいことリストを作っておく。今日の楽しみを付箋に書いて見やすいところに貼っておきましょう。 To do リストじゃなくて Want to do リスト、やりたいことリストです。リストには1日を締めくくるリラックスタイムに、何をしたら幸せかをイメージして、あなたが心からやりたいと思っていることを書き出しておきます。すると不思議なもので、疲れた時に眺めるだけでも仕事のモチベーションが上がってきます。それだけでなく、はぁ、疲れた、ちょっと SNS しよう、YouTube 見ちゃおう、というような幸福度を下げる悪のお誘いも断ち切りやすくなります。ご褒美のために我慢しようという気になれるんです。やりたいことリストがあると、仕事は仕事、遊びは遊びというメリハリがついて、どちらも中途半端にならず、一日を通した充実感や満足感を高められます。続いて2つ目です。頑張る時も楽しむ時も終わりの時間を決める。なんとなくダラダラ過ごすというよりも、2時間なら2時間、3時間なら3時間と後ろを決めた方が、仕事や勉強ははかどるし、遊びも濃い時間を過ごせたりします。ダラダラすることが最高の娯楽だという人は、何をするでもない自由な時間を過ごすことが目的となっているので、そのままでいいと思います。ただし、ずるずると遊びすぎて後で後悔しちゃうという人は、終わりの時間を決めるようにしましょう。以上です。一日一日の幸福度を下げるたった一つの悪習慣とは、目的意識のない行動でした。これは特にスマホを触っている時に起こりやすいので、気をつけてくださいね。本日もご視聴いただきありがとうございました。それではまた、さようなら。